はい、どうも、世界一ストイックな怠け者、てっけてっけです。はい、とつで、はい、今回メンテ明けですね。いくつか新しいイベントが実装されているので、それを手短に見ていきたいと思いますが、はい、まずはディスコードに上がっている放置少女のゴールデンウィーク特別ギフトコードということで、放置 GW23、はい、こちら5月9日までの間にこのギフトコードを利用して、ゲーム内のアカウントのところから右上にあるこのギフトコードですね、はい、ここクリックして、はい、大文字で放置 GW23 と入れてもらえれば、はい、このメールのところにギフトコードの交換した報酬ですということで、300元宝とラッキースター券3枚もらえますんで、まあ、1200元宝分の価値のアイテムということで、なかなか豪華なものになってますんで、これ複数サーバー運用してる人は全てのサーバーでギフトコード交換できますんで、はい、しっかりゲットしておきましょう。さあ、と百花美人の新書交換ラインナップですね。はい、ここをしっかり、この前のネタバレしてたスペシャル交換のメンツと同じメンツが並んでますね。はい、キョイちゃんだとかも1ヶ月くるということで、まあスペシャル交換の方、紅翡翠我慢した方は、こっちの新書交換ラインナップの方から新書交換券で交換できますので、まあのんびり1ヶ月間ありますんで、ゆっくり絆貯めていきましょう。さあ、あとは5月に入る直前のメンテ明けということで、はい、新しいキャラクターですね。今回ログインボーナスキャラクターの UR の北条政子、はい、こちらがネタバレすでにしてます。はい、ちょっと拡大図で見ますか。はい、こちらですね、若干のカラーが見て伺いますが、銀髪ですね、髪の毛で、この肌毛具合はまあおそらく YouTube さんアウトになるやつなんで、はい、白黒で一瞬だけ見ていきますか。はい、こんな感じ。まあ白黒でもなんとなくアウトですね。佇まいがなんか北条政子ということで、まあ、このキャラクターが5月のログインボーナスキャラクターとして出てくるので、毎日ログインして無料でゲットできるので、必ずゲットしておきましょう。まあ、スキル的にはスキル1が多分ランダムな敵相手に4回攻撃 400% ですね。なんで合計 1600% のダメージで、敵の HP が 50% より高い場合ダメージ倍で 3200%、 まあ、威力としては弱いですね。全ての攻撃を終わった後、自分が未無状態になって HP が 50% より低くなった瞬間、減少 HP 分の 60% の HP 回復っていう、まあ、自動 HP 回復機能を自分につけると、まあ、これ味方につけるんだったらかなり有効なキャラクターだったんですが、残念ながら自分にしかつけないということで、うん、この時点だと今のところはこれといって UR の時点で活躍できるようなスキルにはなってませんね。でスキル2の方も 500% の5回攻撃という感じで、まあシンプルかつ可愛らしいというようなスキルですね。まあ、UR サイズのスキル構成だったりパッシブの内容になってますね。はい、専属武器なんかも放置防御貫通だったり命中と、まあ、そこまでこれといって目立ったものはなく、まあ、正直この段階だとまだ何とも言えないキャラクターですね。 UR1000 MR アバーになってどう化けるかですが、まあ、このままいくとちょっとまずいかなというような感じでしょうか。はい、まあ、でも無料でもらえるのはありがたいので、もらえるだけもらっておきましょう。はい、とつでちょっとした新イベントの情報でした。はい、それでは。